今回は、同型4語クイズです。問題。表示される言葉の読みを、2種類答えてください。チャレンジ、スタート。正解は、支える、使える、です。チャレンジ、スタート。正解は、争う、抗う、です。チャレンジ、スタート。正解は、呪う、まじなう、です。チャレンジ、スタート。正解は、垂れる、しだれる、です。チャレンジ、スタート。正解は、慈しむ、惜しむ、です。